皆さんこんばんは。役者やってます片優平です。今回は、YouTube 編としてこの後、ってのが現在時刻が、9月の11日23時40分ぐらいですか。この後私がやっておりますニコ生、今日は25時半からやっておりますニコ生のロケ、今日外ロケなんですけど、それのちょっと前乗りをしたんで、ちょっとお試し編で今大手町に来ております。ちょっと夜の大手町をブラブラしてみようかなと思います。というわけで、片優平の予定は未定、大手町散策編ですね。大手町はね、初めて来たんですよ。あまり乗り換えではたまに使うんですけど、あまりね直接降りることはなくてですね。で、今日はなんで大手町かっていうと、ありました。今日のニコ生でこちら、そう将門の首塚に行ってみようという、ちょっと東京のライトな心霊スポットに行ってみようということで、今日はまず一発目将門の首塚に行こうということで、ちょっと前乗りしたんで、ちょっとロケ班じゃないですけど、ちょっと周辺ブラブラしてみようかなと思います。夜なんでね、カメラもそんなに景色映んないと思いますが、テストとしてやってみようかなと思います。多分これアップされるのは多分明日とかなんで、ニコ生の宣伝には使えないですね終わった後の前日だみたいな感じになるかと思います。というわけで、もう着いた。早っ。近っ。ここですね、将門塚。こちらが、東京都の心霊スポットにもされている平将門の首塚ですね。真っ暗。だいぶ真っ暗。何も映んないな。携帯のライトじゃダメか。入るのは後にしましょう。場所分かったんで、とりあえずじゃあ周辺をちょっとブラブラしましょうか。というわけで、大手町はあれですね、ビルがこれ作ってる最中かな。これビルって上から作るんですかね。これちょっと見えないですけど、上はできてるけど下はまだこうやって鉄骨なんですね。鉄骨好きなんですよね。これちょっと実はここ来る前にちょっと事務所の友人と話してたんですけど、こういう鉄骨ね、ワクワクしますね鉄骨とか工場とかちょっとワクワクします。というわけで、さらにちょっとブラブラしようかな。あんまりあれ、集合何時だっけ。ブレがやっぱ結構ありますね。ここは何なんだろう。周り横の方がいいか。ここまでとあれ、なんか T 字路に出ちゃった。
気象庁どうしましょうかね。なんかビルばっかで景色一緒だな、全部。とりあえず渡りましょうか。渡ってやっぱあるんですかね、大手町、こういう消防庁とか気象庁とかがあるっていうことは結構本当に中心なんですね。なんかもう皇居近くなんですもんね、ここ大手町。あれちゃった。はい、渡っていきます。なるほどね、三菱地所ですね。三菱地所を見に行こうみたいな CM やってますけどね。ここか、三菱地所、ここを見に行けと。で、なんだこれは落とし物ですかね。誰かが困ってるってことですね。さあ、小宮さん、ここが三菱地所です。三菱地所見に行こうと言ってもな、もうビルしかないからな。お、乾の皆様ね、中央地下ね、文字鉄骨工事ばっかりやね。もうみんな一緒や。毎日同じことばっかり一緒や。解体ばっかね。中見えたらいいのにね。これちらっと見せてくんないかな。なるほど。まっすぐ行くと日比谷、桜田門とかあるんですね。なるほど。いや、実は、夜散策ツイキャスでもやってるんですけど、ちょっとツイキャスから YouTube へのアップがうまくいかないんで、ツイキャスはやります。ツイキャスはツイキャスでやって、YouTube 編は YouTube 編でやろうかなと思ってます。なんで、2つでちょっと内容が違っちゃうんですけど、なんで予定は見て、加藤優平の予定は見てって言ってますが、分かりません。本当に今後もちゃんとやるか。ただ、基本なんかね、降りたことない街で歩いたりこうブラブラしたり、なんか散策しましょうよっていう。だからあれですよ、小さんぽみたいな感じでやっていこうかなと思います、今横でクレーン車とトラックで連結作業が長いな。クレーン長い。さてぐるっと回る形でできました。なんか奥に豪華なビルがあるんでちょっと行ってみますか。なんかビジネスマンが続々とホテルかな、これ違うな、なんかのホテルかな。行ってみましょう。って中入れるわけじゃないんですけどね。なかなかいないんじゃないですか。なんもない夜の大手町をブラブラしてるのをただ撮ってるだけみたいなね。そういう人がいてもいいじゃないか。これね、ちょっと横を向けますけど、道路が基本でかいから、タクシーとかの威圧が停止線で止まる威圧がすごい。
プレイスホテル東京ですね。ホテルですか。ホテルですね。はい、アーケードには何がありますか。結構いろんな入ってますね。へえ。結構入ってんですね、やっぱホテルの。やっぱいやでも大手町ですね、さすが。ジュエル系とか宝石関係のとかちょっと高そうですよねもう全然役者やってる自分にはもう縁のないような店ばっかり。いいですよね、なんかこういうとこに優雅に泊まってなんかね、素敵な女性と優雅に過ごすっていうのもいいじゃないですかね。本当にいつになるのやら誰か一緒に泊まってくんねえかなと募集します。僕と泊まってもいいよっていうね、素敵な女性いらっしゃったらぜひねコメントに残してもらえればもうすぐ行きますよ。もう喜んで行きます。ただお金は折半でお願いします。お金ないですから、そこはもちろんですよ。折半に決まってるじゃないですか。そんなね、おごるとかおごらないとかね、耳違い事はね、もう抜きにして、完全割り勘できます。はい。それでもいいよっていう方いたら、こちらまでね、こちら、僕と大手持ちでアバンチュールなね大人の夜を過ごすっていう、言ってて虚しいわね。さてぐるーっと回ってきましたけど、もう基本ビルでもね、こういうビルの夜景っていうのもねいいと思うんですよね。綺麗ですよね。こうやって見るとなんていうの、なんか窓にねついてる明かりの一見規則的に見えるけど、こう見てみると不規則に並んでるような、規則的なような不規則なような感じで光がついてる感じがね、またちょっと綺麗だと思うんですよ。大都会ですよ。僕北海道出身なんですけど、こんなにでかい通りはね、札幌にも1本か2本しかないですよ。でね、こんなにこことビルの明かりがねたくさんついてるなんてね、札幌のどこ探してもねほとんどないですよ。いやー、というわけでね、どうしましょう。どっち行きます？あっち行っちゃうと戻っちゃうんですよね。こっち行ってみますか。じゃあ時間あるんでもうちょっとだけやりましょう。もうお試しですからね。これもしかしたら間に合うんじゃない？これ今15分ぐらいで終わっといてすぐ動画アップすればニコ生始まる前に実は間に合うかもしれない。ちょっと一旦見てみますか。さあ、そうね、だから宣伝も忘れないように、毎月第2金曜日の深夜だいたい26時、今日は25時半だったですけど、基本26時から屋根裏テレビでねニコ生やってますんで、ぜひ。綺麗ですね、こうやって見ると。なんかこうドットのね、ファミコンのドットみたいな感じで、これはこれで綺麗なんじゃないでしょうか。どうなんでしょうか。感性の違いですよ、ここら辺が。これをね、綺麗かね綺麗じゃないかってね、
感じる違いがね、やっぱなんだよね、センスの違いなんで分かる大人みたいな感じなんですかね。いやー、もうすれ違う人が僕のことをチラチラまあそりゃそうですよね。こんなね、深夜のオフィス街でね、カメラ撮りながらブツクサ言ってる人を見たらね、そら怪しみますよ。さて、ここはまたでかいビルですね。なんだここ。三菱東京 UFJ ですね。さて、ちょっと一旦ここで終了しましょう。唐突ですが、それではお付き合いいただきありがとうございました。次は一体どんな街に降りるのか、それではお楽しみに。バイバイ。